ボートレースダービー第12レース優勝戦、ウィンコースから1番、2番、3番、4番、5番、6番です。12レース今スタートしました。こんにちは、モーターボートレーサーの上平慎二です。ボートレース常滑 SG 第69回、ボートレースダービーに、ね、帰ってきました。今回のねボートレース常滑はなんかもう流れがもう僕に来てたっていう感じでしたね。引き寄せたんでしょうか。まずはね、前傾ね、この 100m にね、まずは全てをかけて入場してみましたけれども、そしてモーター抽選、この時はですね、エースモーターって知らなくて、よく湧かない状態、ハニーって感じでしたけどね、実はエースモーターでしたね。びっくりしましたね。そして開会式、これもね大成功でしたね。良かったんじゃないでしょうか、これね。良かったと思う方はね、いいねボタンをよろしくお願いします。そして勝利者インタビュー、これもね大成功でしたね。一着取れて良かったですね。そして最終日の競艇ラーメン魚豊からのバー&ビストロ競泳釜、そういったねいい流れもありまして、今回は予選を第13位でね通過することができました。やりましたね。それでは準優勝戦いってみましょう。どうぞ。今回引いたモーター9号機は2連対率こそ4番目ですが、常滑最速モーターの中の1機で現状のエース機と言われる注目モーターでしたね。全圏タイムこそ普通でしたが、常滑オリジナルタイムとかね、常に色がつくような出足関係が今回はね良かったように思いますね。さらにボートは 40.4% のねこの SG の舞台で素晴らしいセットをね引くことができましたね。さあ準優勝戦です。5号艇でのね出場になります。昨日の12レースもね5号艇で出場してたんですけれども、ちょっとスタートをね失敗してしまって、ちょっと悔いがね残ってしまったのでね、準優勝戦ですし、しっかりとね2本持ってますけど、しっかりとスタートを決めないといけないなと思ってました。若干強めな向かい風が吹く競争水面、5コースからのレース、スタートがねばらけて角から4番がまくっててくれないかなって思いながら、まあ準優ですし、まあ記念レースですしね、スタートはまあ揃うでしょうから、そうなってくると5コースから握って回ってどっかをね刺したいなと思っていました。まあもちろんスタートですよね。まずこのスタートを決めないことには話にならないですからね。遅れないように、早く行かないように、全速のスタートを行きたい、ね、そう思ってました。スタートはコンマ18、思い切ってね行きました。トップスタートの3号艇が仕掛けていく展開になりましたね。4号艇はもう早めに刺しに行くような雰囲気だったんでね、僕はもう握ってどっか刺したいなと思って早めに握っていきました。もう入るところはねここしかないって感じのところは入れたんですけれども、こっからねグッと前行く感じでしたね。良かったですねここね、やっぱりね。3号艇ね吉川くん伸びが良かったんで、うわ締められるかなと思ったんですけど、なんとかね2マークね先にね回れたんですよね。3番ね外をね思い切って回ってきたんですけど、ここねちょっと風にね助けられた感じもありますよね。ちょっと向かい風強かったんで2マーク外を回ると流れますよねやっぱりね。それでもねまだ同体ですよね。次のマークが勝負なんですけれども、次のマークはまあ、特に油断したわけじゃないんですけどね、ちょっと一瞬やばかったですよね。ここ引き波にね一瞬はめられちゃって、うわまずいなと一瞬思ったんですけど、エンジンのパワーでしょうね、ここでクッと前行ってくれたんで本当助かりました。ここはね角度のせいですかね、すごく3番に追いついていくような感じに見えますけど、やっぱりエースモーターのせいでしょうね。2マーク回るとちょっとね3番と離れたので、ちょっとここで余裕ができましたよね。このままね2着でねゴールすることができました。
7艇進行方4番手に2号艇貝原、水換えて5番手が6号艇田口、最後方が4号艇ウリュウです。ラストマークの旋回からホームスイッチ、1号艇馬場先頭、2番手は5号艇の上平、3番手では3号艇の吉川、3艇並び153となった11レースの準優勝戦、まもなくゴール。先頭1番馬場五輪、2着番上平五輪、3番の吉川五輪、2番の茅原五輪、6番田口五輪、最後方で4番の宇流五輪です。ご覧のようにですね、大接戦の末2着でねゴールすることができ、優勝戦にね出場することができました。それでは行ってみましょう。ボートレース常滑 SG 第69回ボートレースダービー優勝戦、どうぞ。優勝戦です。6号艇6コースからのねレースになります。前節下関も6号艇6コースからのねレースで2着になりましたが、まああの時はちょっと内側がねごちゃついたのでくるっと回ってね2着というような感じになったんですけれども、伸びる4号艇がちょっとね締めてってちょっとごちゃつかないかなってね、そこを最内をいい角度で刺していくっていうね、まあ、こんな感じのイメージでしたかね。まあそれを思ってこうなんとなくね試運転もしてました。6コースの位置からね1マークをこんな感じで回ろうってねイメージしながらこう回るんですけど、常滑ってねお客さんとの距離がだいぶ近いじゃないですか。水面走ってても結構お客さんの顔見えるんですよ。そしてまた今回ね SG ということで結構1マーク付近たくさんお客さん入ってましたよね。あれ水しぶきとかって当たったりするんです？さすがに水しぶきは当たらないか。さあスタートです。遅れないスタート、早く行かないスタート、そして全速のスタートをね心がけていきました。スタートタイミング19、思い切ってね行けました。タイミングはねちょっとみんなよりね遅かったですけど、全然勝負できるいいスタートでした。僕的にはね、それでも常滑の6コースは狭いのでちょっとスタート遅れたところから刺していこうとするとちょっとワンテンポ遅れるような感じになりましたね。さらに引き波越えるところでいい感じで入っていったんだけど2回バンバンとなったんで、あそこからねやっぱりちょっと前に行かなかったですよね。そしてね2マークです。それでもなんとか2マークくるりんぱできないかなと思ったんですけどね、4番が俺がそこ行きたいのにっていうところをね言ってましたよね。この後はね5番と5、6争いをして、まあなんとかね最終2マークで5番をねかわすことができて5着にはね上がることがねできました。さあこれでね今季もね終了ということで、まあちょっとフライング2本切ってしまった関係でちょっとね後半苦しい戦いにねなってしまいました。次節住之江の後フライング休みがね2ヶ月あるので、まだまだねフライングができない厳しい状態は続くんですけれども、またね来季もしっかりとね走っていきたいと思います。インから判定し覗いて3号艇田村最終周回に入ります。3周回第3マークの旋回へインから3号艇田村が3番手は先行する。1号艇の菊池が渾身プレーからここで取り返し、3番手が体型は田口、先頭は独走2号艇馬場義也です。昨日の陣営その勝ち上がり眩しい笑顔を見せました。夏場の不調にわずかな焦りを感じたといいますが、秋口から見事復活、鋭角シャープなスピードレース全開です。 SG 通算 V3 そしてダービー初制覇、先頭は2号艇ババ、2番手は4号艇山口、結局3番手は1号艇菊池が優勢、先頭は3番ババ優勝の五輪、2着4番の山口五輪、3着は1番の菊池、3番の田村、6番上平、5番浜野が五輪です。ご覧のように優勝戦は5着でゴールということになりました。本節の優勝は滋賀の馬場義也くんでした。おめでとうございます。次節は11月3日よりボートレース住之江を走ります。 G1 第50回高松の宮記念特別競走です。しっかりとね走っていきたいと思います。
応援よろしくお願いします。